入平崎入平崎の風車入平崎は、沖縄県宮古島市平良狩俣に位置し、東、シナ海に面する岬である。北緯24度54分37秒、東経125度15分18秒、北緯24度54分37秒、東経125度15分18秒。北緯 24.910228 度、東経 125.25500 度、24.91028、125.25500。宮古島の西端にあたる、西平崎とも書く。宮古島の東端には、東平岬があるが、地元では共に、平崎と呼ばれていたとされる。1644年の、小豊国絵図や1647年の、宮古八重山両島絵図帳では、入平崎は、飛安名崎、東平岬は、百名崎と記されている。西平崎という名称が用いられた初期の資料としては、1923年発行の宮古郡島地図が挙げられる。主に沖縄方言で西のことを入と呼ぶことから、入平崎とも読むと言われているが、元来は、宮古言葉で北の平名を意味する西平名と呼ばれており、後になまって西平名となった。そこに漢字を当てた際、西平安名としてしまい、そこから入平名と呼ばれるようになったという説もある。ありがとうございます。